リクス大丈夫？やっぱり私手伝いましょうか？え、子供じゃないんだから大丈夫だよ。それにもうすぐ着替え終わるから。どうしたんですか、コーキス？だってさ、マスターとミリーナ様全然変わらねえからさ。確かに。でもミリーナ様が幸せそうで本当に良かったです。よし、お待たせ。あ、イクス様のお着替え終わったみたいですよ。それじゃあ失礼します。どうかな。イクス、すごく似合ってるわ。とってもかっこいい。わっ、マスターの意見を取り入れてもらって黒い布使ってもらったんだな。イクス様って意外とセンスあれですよね。あれってなんだよ。カーリアは相変わらずだな。着心地はどう？あ、大丈夫だよ。でもなんか変な感じでさ。え、やっぱりその服気に入らない？だったら作り直すわ。え、あ、違うよ。第一、この服具現化じゃなくてミリーナが手縫いしてくれたんだろ。その気持ちが嬉しいし、デザインが嫌だとか着心地が変だとかそういうことじゃないんだ。ほら、俺急に背が伸びただろ。ミリーナの顔がいつもより下に見えてなんか落ち着かなくて。そうよね、魔境結晶の中でいくつの体が成長したなんて。成長じゃないのよね、きっと。まだこの現象が何なのかわからないから、イクスの体が心配だけど。確かに楽観視はできないよな。でも今のところ変な自覚症状はないからさ。ただ急に背とか髪が伸びて驚いたってだけだよ。マスター、あ、この髪の毛どうかな。本当は長髪のままでもいいなって思ってたけど。ダメ、長髪は縁起が悪いから。なんだよそれ。まあでもダメだって言われたからさ、せめてちょっとセットを変えてみたんだ。髪型もすっごく可愛くてかっこよかったけど、今回の髪型もすっごく可愛くてかっこいいわ。可愛いはちょっと嫌だけど、気に入ってくれたならよかったよ。お、どうした、コーキス？え？いや、なんでもないよ。コーキスはイクス様が帰ってきてからずっとこんな風にニヤニヤしてるんですよ。
だってさ、マスターがちゃんと目の前にいて、ミリーナ様が笑ってて、やっと俺がずっとこうなったらいいなって思ってたことが現実になったからさ。コーキス、辛い思いをさせてごめんな。辛かったのはマスターだろ。痛いのとか我慢してたんだから。みんな大変だったんだよな。っていうか、まだ大変なのか。うん。今日からは、俺もみんなと一緒に頑張るから。イクス。でも頑張るって、何から手をつけたらいいんだろう。そもそも俺たち、何をしたらいいのかな。帝国が脅威だってことは分かってるけど、相手が何をしようとしているのか、俺たちは何をしたらいいのか、全然整理できてないよな。まず目的をはっきりさせる必要があるのか。さすが X、 頼りになるわ。ああ、懐かしいな。ミリーナ様のマスター全皇帝。ミリーナ様は、イクス様の前に出ると、ダメな感じになっちゃいますね。そんなことないわ。イクスが頼りになるのは本当だから、否定することが何もないのよ。強制だってそこまで全肯定できないけどな。ですね。あ、そういえばミリーナはどうして黒い服を着てるんだ。え？前に着てた赤い服似合ってたのに。あ、黒い服もかっこいいけどさ、なんか大人っぽくて。うん、そうね。でもイクスがこの服をかっこいいって言ってくれたから、このままでいるわ。イクスはこういうテイスト好きだものね。え、うん、まあ。それじゃあ、そろそろ行きましょうか。フィルが待ってるわ。わかった。行こう。お、イクスが来たぜ。イクス、久しぶりだな。元気そうでよかった。みんな早くイクスに会いたいって思っていたんだ。何よりミリーナとコーキスが苦しんでいたからね。あの改めて待たせてごめん。それから、ありがとう。ああ、まったくだ。1年近く待たされたんだからな。その間に、共栄天様も随分増えましたしね。大丈夫だよ。マスター、頭はいいからすぐに覚えられるって。頭はってひどいな。それとフィルさん、やっとちゃんと会えましたね。イクス、
やっぱりその姿は。お、フィル、イクスの変化に心当たりがあるの？あ、いや、違うんだ。ごめん。その、僕が知ってるイクスによく似ていたから。フィルさんの知ってる俺？最初の俺ってことですか？ああ、そうだよ。それとイクス、僕のことはフィルでいい。あ、でも。なあフィル、このイクスとミリーナは具現化されたもう一つの可能性でリアライザーなんだって言ってなかったか？混同するなって言っておきながら、お前イクスに一人目と同じ対応してくれってのはおかしいんじゃねえの？ああ、そうだね。僕が一番割り切れていなかったのか。すまない。君たちにしてみれば、僕は単なる中年のおじさんだよね。分かっていたはずなのにな。フィリップ様。あの、俺も、フィルって呼んでいいです。いいかな。年下だから生意気に聞こえたら悪いんだけど。もちろん。ありがとう、イクス。そろそろいいか？話さなきゃならないことがたくさんあるんだ。あ、そうだよな。いいよ、進めてくれ。それじゃあ、まずは現状について報告しよう。リフィルさんに資料をまとめてもらったんだ。イクスなら読んだ方が早いだろうって。わかった、読んでみるよ。そんな顔しなくても大丈夫よ。分かっていたことだもの。別れの時が近づいているって。それより、ベルベットたちには話したの。ケルケイオンに移るって話。いや、まだだ。それにあいつらは、俺がここを離れようと気にしないだろう。ケルケイオンに行くだけですもの。会おうと思えばいつだって会えるわ。ああ、好きな時にパルミエを届けてやれる。それぐらい自分で持ってきたら。そうだな。そうよ、自分で届けてちょうだい。必ずね。そうしよう。気をつけて。ああ。待っていてくれ、ミラ。